すごくよく落ちますね。今回は IH クッキングヒーターの天板にこびりついた焦げ付き汚れを落とそうと思いまして、近所のダイソーに行ってこんなものを購入してきました。シンクの水垢汚れ落とし、焦げを落とす研磨剤入り不織布、磨いてすっきり多目的クレンザー、ということでこの3つを使って実際に天板にこびりついた焦げ付き汚れを落としながら、この3つの中でどれが一番最適なのか調べていきたいなと思います。シンクの水垢汚れ落としから試していこうと思いますが、使用上の注意を確認してみましょうか。塗装面、プラスチック面に使用すると細かい傷がつく場合がありますということで、ガラストップ、ガラスですからそこには該当しないですよね。台所用中性洗剤以外は使用しないでくださいということで書いているので、洗剤をつけずにちょっと水を含ませただけでどこまで落ちるのかというところを今回は確認をしたいというふうに思います。ではこの焦げ付き汚れで試していきます。薄くはなってきましたけれども、まだ残っていますね。さらに力を加えてこすってみます。少しは薄くなりましたけれども、これ以上は落ちていってくれませんね。焦げを落とす研磨剤入り不織布で試していきます。これ1枚使うのはもったいないですから、カットして使っていきます。このぐらいあれば十分ですよね。先ほど落としきれなかったこちらの汚れで試していきますね。いい感じですね。落ちていきますね。綺麗になりましたね。今度は反対側の汚れがもっとひどくついている方でも試してみようと思います。多目的クレンザーで試していきます。ラップたわしでこすってみます。畳みまして、ラップたわしに少し取りまして、塗りつけて、ではこすっていきますね。全然違いますね。一番よく落ちます。一旦拭き取ります。綺麗になりましたね。こんな感じで擦ったところは簡単に綺麗になりました。もう一度やっていきますね。ちょっと取りまして、塗りつけて擦っていきます。すごく楽に落ちてきますね。これまで重曹を使って落としたこともあるんですけれども、重曹よりも断然楽ですね。ここの残している焦げ付き汚れは、先ほど使いました研磨剤入り不織布に多目的クレンザーをつけて落としてみます。合わせ技ですね。スルスルいきますね。すごくよく落ちますね。こんな感じで汚れが取れました。拭き上げますね。どうもありがとうございました。